はい、ここ吸い込みます。お肉を吸い込みますよ。こんにちは、おきゃんまもこと加藤ひとみです。今日は気になるマリオネットライン改善の実践版になります。マリオネットラインっていうのは分かりますかね、どういうのか。このですね、口の横にこう縦に流れる線ですね、このようにこうできるんですけどね。で、今日はですね、兆候があるかどうかですね、しっかり鏡で確認しながら、そして顔ダンスの間もね、曲を使うんですけども、その間もずっと鏡を見ながらしっかりと観察しながらやりましょう。それがですね、初期の頃は意外とわからないんですね、このマリオネットラインっていうのはね。本当に軽い影、最初はそんな感じなんですね。それがだんだんそれを放置しておくと、このようにはっきりと出るようになるんですね。で、ここまでこう本当にこう溝がくっきりしてしまうと、なかなか改善が難しくなりますので、ほんのちょっと兆候があるうちから、今からやる一緒にね、曲に合わせてやっていきますけれども、それをしっかり実践していただくとかなり改善できますし、なりかかっててもその線を消すことができますし、ここまで悪化することはないです、これからいくら年齢重ねてもね。ですので一緒に頑張りましょう。今日はですね、トレーニングの間もずっと鏡を見ます。というのが、この目尻のシワとかほうれい線に比べて、このマリオネットラインってね、自分ではなかなか兆候が気づきにくいんですね。ほんの少しでも軽いシワがあったら、早めに対処するのが大事ですよ。今日は鏡を準備してくださいね。鏡を見ながらこのシワを徹底的に伸ばしていきます、ね、原因の芽をしっかりと摘み取っていきましょうね。ではですね、鏡を見ましょう。鏡を見ていただいて、はい、どうですか。少しでもこういう縦のラインありますか、影で。どうですか、よく見てくださいよ。そしてそのラインがもしあればですね、少し口角上げてみてください。口角上げると消えますか、このライン。どうですか、消えますよね。だいたいですね、口をへの字にこう下ろしてると、皮膚が下がってこういうラインができやすくなるんですね。こう口角がこう下がった分ね、こういうふうに口角が下がると、ここに皮膚がたまるんですよ。そしてそれが重なる溝になるんですよね。で、キュッと口角を上げると、ここ伸びますよね。この皮膚がグッと伸びますね。これがすごく大事なんですね。で、これをしっかりと曲に合わせて、この皮膚をこう伸ばした状態を定着させていきましょう。これから実践版として曲に合わせていきますよ。はい、一緒にいきましょう。はい、鏡を持ってしっかり鏡をお顔見ながらいきましょうね。はい、引き寄せて、そしてここ溝が伸びるのを確認しましょう。綺麗なライン出してくださいね。マリオネットラインの兆候があったら、それをしっかり伸ばします。綺麗なライン出てますね。はい、はい、そこ撫でてあげて、はい、撫でる、はい、撫でる、ちょっと吸い込みましょう。ここにあるシワ吸い込みましょう。はい、そのまま口角上げます。はい、今度は反対いきましょう。はい、今度こっちを伸ばしますよ。はい、綺麗なラインが出てるか、チェック。はい、ゆっくり撫でましょう。ラインしっかり伸びてるから作りましょうね。はい、はい、
を吸い込みます。こういうことなんですよ。今ですね、片方ずつですねマリオネットラインをグッと伸ばしていきました。伸びてる状態をキープしましたね。はい、それではもう一回繰り返しましょう。そして最後はね、今度は空気を入れてここの皮膚を伸ばすっていうのをやってみましょうね。はい、今回も片方ずつマリオネットラインをグッと伸ばしていきましょう。鏡を見てくださいね。はい、平らにします。しっかり伸ばして、ここにラインが残らないように鏡をしっかり見てくださいね。伸びてますか？はい、ゆっくりさすってあげましょう。吸い込みます。お肉を吸い込みますよ。溝がないように綺麗な皮膚を出しますよ。吸い込んで、このライン伸ばしてください。はい、回しますよ。ゆっくり。
お疲れ様でした。ここにこういうラインですね、このマリオネットラインですね、これ笑顔が少ないとできやすいです。こうここを下がることによって皮膚こう斜めに向かうわけですよね。こういう感じでね、わかりますかね。口角が下がった分こっちに皮膚が行きますよね。そしてここが折れ曲がるんですよね。理屈わかりますかね。口角が下がる、皮膚が斜め下に落ちる、そしてここに皮膚が余った状態でそこが折れるとということはですね、口角を上げておけば大丈夫ということなんですね。ちょっと口角を上げてみてください。もうここにラインができる隙がないですよね、キュッと口角を上げるとね。で、顔ダンス自体は1日30分もしないですよね。だいたい10分、5分、10分、ね、15分、20分、まあ25分、ちょっとハードな分もね、25分とか作ってますけども、まあだいたい長くて30分なんですね。で、あとの時間ですね、やはり真顔になっていると、特に今マスクして、ね、過ごすことが多いので、ここの筋肉が緩んで口角が下がり気味になっていると思います。隠しているところっていうのはつい気が緩みますからね。ですので、もうですね、こうご自身でもう意識する、ずっと口角を上げていること、キュッと、この状態を意識してみてください、ね、するとこのようなラインがこの先ずっとできるはずがないです。ここを常に笑顔になるとですね、口角を上げるとここがつるんとなりますよね。皮膚が伸びますよね、ここね。だからこの下つるっとして皮膚で痛いですよね、ここね。だから口角キュッと上げておきましょう。見た目もいいですしね。で、隠してても口角を上げてるとですね、ちょっと目が笑うんですよね。マスクから出てるこの上の部分ですね、この目の部分がちょっとニコッとこう口角を上げるだけでも違うんですよ。ちょっと試しにやってみましょう。はい、ちょっと普通に口角を上げずに真顔で、真顔という口角をちょっと下げたような状態にしますよ。はい、この状態。はい、じゃあ口角上げてみますよ。目はあえて意識してないんですけど、なんとなく目が笑うんですよね。はい、もう一回いきますよ。真顔、真顔でいきますよ。口角をちょっと下げてみますよ。はい、口角上げます。はい、真顔、口角上げる、真顔、口角上げる。なんか違いますよね、目元が。ですのでですね、口はここの部分は隠れてると思って油断しないで、ちょっと口角上げてても目の表情がすごく豊かになります。優しい感じになりますのでね、ぜひ口角上げ意識してみてくださいね。お疲れ様でした。今日もご視聴ありがとうございました。ご質問やご感想、こんな動画を作ってほしいなど、お気軽にコメントくださいね。このチャンネルでは、私が実際に検証して若見えに効果があると確信した方法を毎週お届けしています。この動画がいいなと思った方は、ぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いします。おきゃんママの詳細は下の概要欄でご確認ください。それではさようなら、おきゃんママでした。